天後中崎町商店街、中崎通り商店街か、ここにねリカーショップ稲田さんっていうのがあるんです。でここにその横角打ちがあるんですよ、稲田酒店さん、こちらでございます。今日はこちらの稲田さんで飲み食べしたいと思います。角打ちさん、スーパーじゃない、ダイビング、ダイビングで、はい、車やったから、ね、チャリングとか、ね、パトってやるじゃないの、結構ですよ、上のあの緑の点滴でパンと止める、はい、やってます。はい、どうぞ。まずは朝日スーパードライです。お疲れ様です。皆さん乾杯。うまい。ちょっとね、歩いてきて喉乾いてたんで一気にいっちゃいました、ビール。店内入るとすごくね、なんか香ばしい香りがするんですよ。何の香りかわからない、うなぎかな、ちょっとわからないですけどね。こちらですね、玉ひも、山では玉ひもめちゃくちゃ好きなんですよね。なんか山椒がかかってる香りがいたしますね。この玉ひもとひもの部分ですね、玉とひもの部分一緒に食べたいと思います。生姜を効かして、ほんまにね、いい味付け、うん、美味しい、うん、めちゃくちゃ美味しい。小室さん、肝の部分だけも食べてますけどね、うまっ、うん、ね、山椒と生姜も効いてますね、うまい。これね、あのね、あのお酒に合うような味ですね、やっぱりうまいわ。やっぱね、格好いい名店ですね、うん。こちらですね、ポテトサラダ、これも多分手作りですよね。このポテトサラダ、きゅうりとか人参とかたっぷり入ってます。いただきます。ポテトサラダ、おいしい。すごい手作り感のあるポテトサラダ、うん。ちょっとマヨネーズを効かせてて、もうすごい手作りっていうの分かりますわね。ちょっとね、あの生温かい感じで、なんか出来立てっていう感じ、美味しい、うん。あ、久しぶりにね、こういうポテトサラダ食べました、美味しい。はい、こちらですね、どんこですわ、どんこを焼いていただきました。熱々、美味しそう、いただきます。美味しい、うん、肉厚の椎茸で、うん、焼いた香りがすごくいいです。でこちら2杯目はですね、四国のね、高知だったと思います。ダバダの日ぶりというね、栗焼酎のロックです。うん、一瞬飲んだ時にほんまに栗の香りがするんです。栗の香りがスーッとこう鼻に抜けるところがね、すごくいいんですよ。まあ、ロックなんでね、飲みすぎ注意ですけどね、酔っ払いますから。またもうほとんど酔ってますけどね。今日はあの天満2軒目なんです、懐かしいポテトサラです。
池田町はもう静かね。そう昔は。おいしい。たまらない。どんこね。どんことまた焼酎が合う合う。ここに入ってもらっていいですよ。あ、こっち側にどうぞどうぞ。全然映りますね。ここ入ってもらって。こんばんは。どうしましょう。ドーナツです。ドーナツですか。いつも見ていただいてるんですか。いつも見てます。ほんまですか。なんかリスナーさんの方でありがとうございます。なんかコメントとかしていただいてます。コメントはしてないです。コメントはしてないです。あ、本当ですか。でも見ていただいてるということで、ありがとうございます。嬉しいですわ。クーシバとレイちゃんです。あ、レイランランさんですね。ポンポンですって言って、はい、僕はトントンですってやるんですけど、いや、やりますね。はい、やりましょうか。はい、じゃあやりましょう。レイちゃんですか。レイちゃんでいきましょう。レイちゃん。はい、どうもートントンです。うん、怒られるで、レイランさん。まあまあまあ、すみません。ありがとうございます。ほんままたなんか嬉しいですよ。声かけていただいて。顔出して。いや、ありがとうございます。顔出して大丈夫なんですね。あ、わかりました。じゃあもう動画の方で、必ず出しますんで。すっごい生姜が入ってて、すごい山椒と生姜を効かしてる玉ひもでかなり美味しいのよ。うん、ちょっと入り口の300円になりますよ。美味しい。あ、入り口も置いてるんですね。このお店はやっぱり入り口も置いてるんですって。うまいな。うん、ダバダの火ぶり、うん、シューマイが来ました。串に刺さってね、提供されるあたりがもう最高じゃないですか。こういう出し方山寺大好きですわ。ちょっとね、しかもこのシューマイのね、真ん中にグリーンピースが乗ってるシューマイいいですね。いただきます。シューマイすごいね、おでん出汁のいい香りがしてるんですよ。うまっ。うん、焼酎とよく合います。やっぱいいな、こういう、もうこれぞザ・角打ちっていうね、雰囲気のいい角打ちですわ。もう昔ながらの酒屋さんのね、一角で飲むっていうお店ですからね。こういうとこ皆さん来てみてください。あても美味しいしね、ほんまにあても美味しいんですよ。もうさっきの食べたしいたけなんかも最高ですもんね。うん、めちゃくちゃ美味しいわ。うん、で夏でもおでんやってるんですよ。ちょっとおでん気になったんですけど、とりあえずこのシューマイのおでん食べたらよく分かりました。だしがもう美味しいわ。これ多分大根とかこんにゃくとか食べたら多分ね、美味しいと思いますよ。うん、結構今日はねお腹がいっぱいなんで、ね、あれなんですけど、うん、いいお店です。こちらですね、フローズンレモンサワーってね、今流行りなんですよ。冷凍でカチカチに凍ったフローズンね、レモンがたっぷり入ってるんですよ。これがね450円なんですけど、おいちゅうができます。おいちゅうは250円、しかもベースはねタルハイなんですよ。なのでめちゃくちゃ酔いますよ。酔っ払い気ぃつけましょうね。大丈夫ですけど、山ちゃんもすでに酔っ払ってます。これすごい入ってますよ、レモン。うまっ。これレモンのね、香りがねガーンときますわ。ガーンときます。やっぱりね、これだけレモンが入っとったら、すごい、これ多分レモンね半個分ぐらい入ってんちゃうかな。すごい香りが飛び込んでくるんですよ。これ皆さんちょっとね行ってみてください。これおすすめ。うまっ。また口当たりええから、これも口当たりええから危険なんですけど、これうまいわ。やっぱりこれだけね凍ったレモンがね、多分半個分、さっきも言いましたけど入ってるんで、すっごいわこれ。これちょっと言ってください、ほんまに言ってほしい。今フローズン流行ってますやん。この前もね焼肉マニアさんでいちごのフローズンとか入ってるやつ飲んだんですけど、あれも美味しかったんですけども、レモン、やっぱチューハイって言ったら皆さん何ですか。チューハイって言ったらライム、レモンっていう風に思いますよ。僕みたいな昭和の人間なんで、チューハイって昔はねレモンかライムしかなかったんですよ。今はね、いろいろありますよ。マスカットだの、イチゴだのね、なんかいろいろあるんですけども、やっぱりチューハイって言ったらレモンかライムですわ。
でレモンかライムでもシロップのねレモンとかライムとか入れるのよくありますやん。でもこれねフローズンのレモンが入ってるところはまたいいですわ。香りと味と酸味がもうドーンと押し寄せてきます。間違いない。うん、美味しいんで皆さん稲田さん来たら一回ちょっと飲んでみてください。ほんまに美味しいから。あーうまい、もううまうますぎてもううま笑いしか出えへんわ。ほんまにおでんのねあのシューマイラストスパートいきます。うん、おでんのね、出汁がかなり美味しい。やばい。今日はですね稲田酒店さんで飲みましたけどね、もうエンディングはね店内で撮影させていただきますけども、めちゃくちゃ良かった。私のリスナーさんにお会いできたのも良かったし、何よりもここのあのアテもすっごい美味しいね。めちゃくちゃ美味しくって、あの何食べても、うん、美味しいし、でいいお酒を用意いたんですよね。日本酒にしても焼酎にしても、山寺はね日本酒とか焼酎とかそんなに詳しくないんですけど、いいものが置いてますんでね皆さんよかったら稲田さんに来てみてください。ここは5時から営業ですか？1時から。1時昼の？あ、お昼の1時から営業されているということで、格打ちですけどお昼の1時から営業ですわ。私5時やとちょっと勘違いしとったんですけど13時から営業されているんで、皆さんよろしければあの稲田さん来てみてください。ほんまにいい酒場です。いつも山寺の YouTube を見ていただいている視聴者の方々本当にありがとうございます。よろしければチャンネル登録の方もお願いいたします。では。